私の初めてを奪った責任、取ってよ。突然、俺の部屋を訪れた女上司が、大きな目に涙をためて、そう詰め寄ってくる。だが、いきなりそんなことを言われても、身に覚えが全くない俺は、動揺することしかできない。え、あの、何かの勘違いじゃ。恐る恐るそう切り出すと、上司は手で顔を覆って、わっと泣き出した。ひどい。そんなの、あまりにひどすぎるじゃない。俺とこの上司の間に何かあったなんて、そんなことありえない。だが、上司はそう思い込んでいる様子。近所の目を気にした俺は、玄関先でこんなやりとりを続けるのもどうかと思い、ひとまず上司を部屋に招き入れることに。俺の名前は山田俊文、29歳。自分で言うのもなんだけど、冴えない独身サラリーマンってとこ。俺の目の前で泣き続けている女上司は、今井理央課長。職場ではクールビューティーとして名高い人だ。そんな今井課長が泣いているところなんて初めて見たし、まるで子供のように泣きじゃくっている課長なんて想像だにしなかった。普段とのギャップに思わず心が持っていかれそうになるぐらい。だが、俺が頭をひねって何度考えても、こんなに泣かれるようなことをした覚えは一切なかった。職場での立場はむしろ逆。仕事ができない俺のことを冷静かつ淡々と詰め寄るように叱り、泣かされそうになったことだって何度もある。あの、課長、初めてって。泣き続ける今井課長に、俺は恐る恐る尋ねた。課長は今年31歳になる。美人でスタイルも抜群。仕事もできて、職場でも取引先からも人気がある。それに、ずっと前から彼氏がいることも公言している。そんな課長の、初めてって、一体俺が何を奪ったというのだ。そんな恥ずかしいことを女性の口から言わせる気なの？初めてって言ったら、その、体の。そこで俺は、さらに頭を抱えた。ひょっとしたら俺たちの間で初めての認識が違うのかと思っていたら、そうでもないようだから。でもそんなわけないんだけどな。酔っ払った流れで初めてを経験しただけでも最悪なのに、そう嘆く今井課長。課長の酔っ払った流れという言葉で、俺は先日の飲み会の件を思い出していた。もしかして、飲み会の後、課長を送り届けたことが関係していますか？はあ？っていうか、それ以外に何があるっていうのよ。普段は飲み会などに参加しない今井課長が、先日の飲み会に姿を現して、周囲を驚かせた。そして、驚くほど大量の酒を飲み干し、潰れてしまったのだ。今井課長のこんなところを初めて見たよ。どうしたんだろうな。まさか彼氏に振られちゃったとか。周囲はボソボソとそんな会話を交わし、一人がそう言い出すと、みんなもそうに違いないとうなずいた。そしてすっかり爆睡してしまっている課長を誰が送り届けるかという話になり、そこから醜い争いが勃発。彼氏と別れたのなら、俺にもチャンスがあるだろう。そう思った何人かの男性社員が、目を血走らせて立候補したのだ。俺が。いや、俺が。散々言い争いを続けた挙句、この俺が送り届けることに。それが唯一みんなが納得できる折衷案だったのだ。容姿、性格、仕事のどれをとってもパッとしない俺は、この年になっても彼女がいない。人畜無害な山田なら、恐れ多くて今井課長に手を出すことなんかしないだろう。そうだな、山田にそんな勇気あるわけないもんな。みんな
そう言って嘲笑うように俺を見て、正直ムッとした。だが、すべて事実なので言い返せるわけでもないのが一番悔しいところ。確かに私はベロベロに酔っ払ってたけど、山田くんが部屋まで送ってくれたことはうっすら記憶があるのよ。今井課長の言う通り、確かに部屋まで送り届けた。俺もかなり酒が入っていたが、そこで何かあったのならさすがに覚えているはずだけど。それにあの時は、朝起きたら飲み会の時と服が違っていたのよ。それにシーツに血のようなものがついていて。それで俺が課長の初めてを奪ったって結論にたどり着いたってわけ。それを聞いた俺はもしやと思い、ある人物に電話をかけた。電話の相手は先輩社員の袴田さん。44歳の大ベテランだ。あの、先日の飲み会の後、今井課長を送った時に何か変わったことありませんでしたか？変わったことっていうか、まあいろいろ大変だったわよ。袴田さん曰く、課長は部屋に入ってから吐いてしまい、それで着替えさせたとのこと。その後、今井課長を寝かせようとしていたら、ベッドの角で指を切り血が出てしまったという。おそらくシーツについていた血は袴田さんのものだろう。袴田さんもそれなりに酔っていたし、そのことに気がつかなかった可能性は高い。あの時、今井課長を送ることができなかった男性社員の一人がこんなことを言い出した。だけど山田だって一応男だぜ。送り狼にならないなんて言い切れないぞ。そこで袴田さんが付き添ってくれることに。タクシーでも袴田さんは助手席に乗っていたので、今井課長は覚えてないのかもしれませんね。部屋まで課長をおんぶしたのも私ですし。部屋まで着いたところで袴田さんにバトンタッチ。俺はお役御免だったってわけ。今井課長は酔っ払いながらも自分の部屋にたどり着いたことに安堵し、ぐっすり眠ってしまったのだろうか。ってことは、私は。はい、おそらく身ぎれいなままかと。そこで課長は気まずそうに咳払いをいくつかして髪を整えた。ねえ、このこと誰かに話したらどうなるか分かってるわよね。はい。さっきまで子供のように泣きじゃくっていた女性はもうそこにはおらず、いつものクールな今井課長が立っていた。時間を取らせて悪かったわね。そう言って早々に立ち去った課長。だがそれ以降、俺はいつでも課長の視線を感じるように。同僚と話をしているだけでも強く睨まれたり、正直言って居心地が悪い。一ヶ月経っても状態は変わらず、俺はどうしたものかと頭を悩ませている。山田くん、今度の出張に同行してもらえるかしら。今井課長は俺を監視するためか、そう言って付き添いとして俺を指名。もちろん俺にこれを拒む権利なんてない。同僚たちからは随分と羨ましがられていたが、正直気まずいだけ。新幹線の中でも無言の時間が地獄のようだった。出張先での仕事を終え、ホテルに戻り、一人になってからようやく安堵のため息を漏らす。その夜、ドアをトントンと控えめにノックする音が。俺がドアを開けると、そこには課長の姿があった。話があるんだけど、ちょっといいかしら。はい。何を言われるのかと思ってビクビクしていた俺だったが、今井課長はいきなり俺に頭を下げ、謝罪してきたのだ。いろいろとごめんなさい。あのこと黙っていてくれてありがとう。てっきり何か追及されると身構えていた俺は、
驚きで思わずポカンとしてしまった。そんな俺を見て課長はくすっと笑い、ここいいかしら。俺に断ってからベッドに腰をかける。そしてポツポツと話し始めた。ずっとそういう経験がないことを山田くんに面白おかしく語られて笑い物にされちゃうんじゃないかってずっと怖かったの。悪いのは私なのに、山田くんに嫌な思いをさせてしまったことを謝りたくて。今回の出張に指名したのは謝る機会を作るためだったと打ち明けた課長。そこで俺はずっと頭にあったある疑問について尋ねてみることにした。失礼かもしれませんが、ずっとそういう経験がないってことは、付き合っていた彼氏さんとは。すると今井課長は急に顔を赤くしてうつむいた。彼氏なんて本当はいないのよ。それどころか誰ともお付き合いしたこともないの。今井課長は中高一貫の女子校から女子大へと進学。ガチガチにお堅い家柄で育ったようだ。結婚するまで純潔は守ること。そう教え込まれて生きてきたとのこと。女子大までは良かったが、社会人になると周囲の男性から誘われることが増えた。彼氏がいないってわかるとしつこく誘われたりして、正直怖かったの。だから彼氏がいることにして。そしたら誘われることも減ったからよかったなって。そこで今井課長は悲しげにふっと笑ってこう言う。自分を守りすぎたせいで完全に婚期を逃しちゃったけどね。やけ酒をしたい気分だったの。だから思い切って飲み会にも参加して。飲み会の後、袴田さんも一緒だったということに気がつかず、俺が課長の初めてを奪ったと勘違い。責任を取ってもらわなきゃ、そう思って俺の部屋に押しかけたってわけ。今井課長は俺にとって完璧すぎる上司で遠い存在だって思っていた。だけど今の話を聞いたら、課長がすごく可愛らしく思えてたまらない。思わず笑顔になった俺を見て、今井課長は安堵した様子。よかった。山田くんに怒られちゃうんじゃないかなって気が気じゃなかったのよ。実際それぐらい迷惑かけちゃったわけだし。今井課長は俺が交際経験がないのを公言してバカにされていたのを見て、自分もバカにされてしまうのではと不安に思っていたみたいだ。だけどそんな共通点から俺のことを自分と近い存在だと思ってくれていたんだって。山田くんとの結婚を考えた時に、不思議と二人の生活がイメージできたのよね。そうぽつりと漏らした課長の言葉に、俺は思わず赤面。今井課長も自分が言ったことの恥ずかしさに気づいたのか、同じように赤面した。俺たちの間にはまた気まずい空気が流れて、それを打ち消すために俺は飲んでいた缶ビールをぐいっと飲み干した。いいわね、私も。課長もミニ冷蔵庫の中から缶チューハイを取り出し口にする。今井課長、今度はほどほどにしてくださいよ。もう大丈夫だって。酒が入ったからか、俺たちは恥ずかしさが消えて軽口が叩けるように。大体交際経験がないことぐらいでバカにされるのなんておかしいっすよね。そうよ、自分を大事にして何が悪いって言うのよ。俺たちは飲みながら大盛り上がり。今まで
クールだと思っていた今井課長だが、実は結構楽しい人のようだ。ひとしきり笑い合った後、課長がぽつりとこんなことを口にする。なんか山田くんは他の人と違っていやらしい感じがしないんだよね。男性なのに安心できるっていうか。そんな言葉に俺は苦笑い。単に経験がないってだけですよ。だからそういうのを前に出せないんです。そう自虐的に言って笑ったが、褒めてくれた今井課長の言葉に悪い気はしなかった。少し酔って頬を赤く染めた課長は、美人で色っぽい。こんな人に手を出すなんて、俺には到底無理だ。この気持ちは胸の奥底にしまっておくしかない。そう思ったはずなのに。ねえ、私の初めてを奪った責任、取ってくれるんでしょ？翌日、今度は間違いなく身に覚えがあった。あの後、課長と手が触れた時、この人を誰にも渡したくないと生まれて初めて思った。そしてとっさに課長のことをガバッと抱きしめてしまった俺。嫌がられたら話して謝るつもりだった。だが今井課長はそのまま俺の肩に頭を預けてきたのだ。そして俺たちは、さっき俺に責任を追及した勢いはどこへやら、課長はいたずらっぽく笑ってこう言った。なんとなくこうなる予感があったのよね。山田くんにならいいかなって。俺は気恥ずかしくて今井課長の顔を直視できずにいるが、課長はむしろすっきりした顔をしている。秘密をちゃんと守ってくれたし、私が散々迷惑をかけても優しく許してくれたし、まあこれ以上婚期を逃したくないって気持ちもあったのかもしれないけど。俺は覚悟を決めて今井課長に手を差し出した。俺でよかったらきっちり責任を取らせてください。課長はにっこりと笑って俺の手を強くぎゅっと握った。よろしくお願いします。ほどなくして俺たちは職場で交際宣言。え、今井課長と山田が付き合ってるってマジ？なんでよりにもよって山田なんだよ。俺が今井課長を射止めたという話は、課長に好意を寄せていた男性社員たちを失意のどん底に突き落としたようだ。交際経験ゼロのお前がどうやってあんな美女を射止めたんだよ。それぐらい聞かせてもらわないと俺たちの魂が浮かばれないぞ。飲み会で同僚に囲まれてそう責められた俺は苦笑い。そうだな、一言で言うと誠実さかな。そう絞り出すと、少し離れた席に座っていた今井課長がブーッと吹き出していた。その後、俺たちは順調に交際を続けて結婚。二人の子供に恵まれて幸せな家庭を築いている。俺たちの始まりは最初こそめちゃくちゃだったけど、今幸せだからそれでいいと思っている。いつか子供から馴れ初めを聞かれたときに、どう答えるか考えておかなきゃいけないけど、はじめが肝心なんて言葉があるけど、俺たちにとっては終わりよければすべてよし。今家族が幸せであること、それが一番大事だと思っている。